それだけの傷。バカの一つ覚えね。 相手にしてたんだぞ。ところは何よ。なんでとどめを刺しとかなかったのよ。そもそもお前は何もしてなかったんだから、柱にとどめくらい刺しておけよ。油断した。許せんだよ。まだ生きてる。仮にも上下に当たった。しかも言い争ってるぞ。あんたみたいに醜いやつが私の兄弟なわけないわ。輝き立たず、強いことしか言いところがないのに。<笑>ふざけんじゃねえぞ。 お前一人だったらとっくに死んでる。お前さえいなければ俺の人生はもっと違ってて。お前なんか生まれてこなけりゃよかった。嘘だよ。仲良くしよう。この世でたった二人の兄弟なんだから。 そうだ、梅だった。ダキじゃねえ。ひどい名前だ。 なんだここは。地獄か。お兄ちゃん、そっちが出口。お前はもう俺についてくるんじゃ。待てよ。私ついてくんじゃねえ。 お前は反対の方、明るい方へ行け。おい、私を嫌わないで、叱らないで、一人にしないで。生まれ変わってもあたしはお兄ちゃんの妹になる。絶対に。ひどい、ひどい。約束したの覚えてないの？ 約束する。ずっと一緒だ。絶対離れない。